はい、令和元年10月12日夜11時ぐらいですね。水色が来ました。あれですね、結構避難準備みたいなの出てたみたいですけど、そんなでもないですね。確かに、普段に比べると相当流量がある。早いですね、あれ。確かに早い。いつもと比べると、そうですね、そんなに音が出ないですね。なるほどね。まあ、そんな驚くほどではないですね。だから意外にこの辺はそこまで危なくないように見受けられますね。今ちょうど台風も目に近づいてる可能性はありますし、雨ほとんど降ってないです。風もそうですね。台風ってほどの風ではないですね。これから夜中にかけてもう少し強くなるかもしれないですね。はい。というわけで、実況はこれぐらいにしたいと思います。